أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين。前回の説教では、私は山間に関する廃墟者たちや偽善者たちの物語が終わったと言いました。それはムサルマ・カザーブと彼の仲間たちの物語が前の説教において終わりましたが、ハズラット・アブバカル・シッディークの時代に武装した廃墟者たちの言及は続いています。私が前にも説明したように様々なキャンペーンがありました。最初のキャンペーンについてすでに言及され、かなり長すぎました。残りの10のキャンペーンでは、2番目と3番目がオマーンの反逆者である廃墟者たちに対して行われたキャンペーンであり、ハズラット・ホゼファとハズラット・アルファジャーがそれを征服したと述べられています。オマーンはバーレーンの近くのエメンの都市です。オマーンはペルシア湾とアラビア海の間に位置し、当時それはアラブ首長国連邦の巡礼の東部も含まれていました。偶像崇拝者であるアザド族と他のゾロアスター教徒の諸部族がここに住んでいました。マスカット、ソハルとドバーはここの沿岸都市でした。聖預言者の時代にオマーンはイラン人の支配下にあり、ジェファルという人が彼らの代理人として任命されていました。ゾロアスター教はこの地域に広まっていました。ヒジラ歴8年に聖預言者はイスラム教を布教する目的でハズラット・アブ・ゼッド・アンサリを、そしてハズラット・アマル・ビン・アースにそこの主張である二人の兄弟のジェファー・ビン・ジュランデーとアッバード・ビン・ジュランデーへの手紙を渡して送りました。聖預言者の手紙の主題は次の通りでした。ビスミッラーヒ・ラフマニ・ラヒム。この手紙はアッラーのしもべかつその人であるモハンマドからジュランデーの息子たちのジェファーとアッバードに宛てたものです。共同に従う者に平安あれ。私はあなたたちにイスラム教へ招待します。あなたたちはイスラム教を受け入れることによって安全になるだろう。私はアッラーよりの人であり、生きているすべての人を警告し、不信者に対する論証を全うするために全世界へ使わされました。あなたがイスラム教に改宗した場合、私はあなたをそのままそこの支配者にし続けるが、あなたがイスラム教を受け入れることを拒否した場合、あなたの王国はあなたから奪われるだろう。一部の伝説によれば、何日もの議論の後に、これらの兄弟がイスラム教を受け入れたと述べられていますが、ある伝説によれば、オマーンの支配者であるジェファルは、私がイスラム教へ改宗するには何の言い訳もないが、ここからザカートを集めてメディナに送ると、私の人々が私に反対することを恐れていると言いました。そこでハズラット・アマル・ビン・アースは、その地域から集められるザカートの富が、その地域の貧しい人々に費やされるということを提案しました。したがって彼はイスラム教を受け入れました。ハズラット・アマルはここに2年間滞在し、
人々にイスラム教を布教していました。彼による布教のこの成功的な努力の結果、この地域のほとんどの人々はイスラム教に改宗しました。聖預言者が亡くなった後、廃墟と反乱がアラビア全土に広がった時、ハズラト・アブバカルはハズラト・アマル・ビン・アースをオマーンからメディナに呼び戻しました。一方では、聖預言者の死後、ラキード・ビン・マリク・アザディが彼らの中で出現しました。彼の称号はズッタージであり、彼が無知もまいな時代にオマーン皇帝のジュランデーの同意であったとみなされていました。ジュランデーとはオマーン皇帝の称号でした。いずれにせよ、彼は自分が預言者であると主張し、オマーンの無知な人々が彼に従い、そして彼がオマーンを占領したので、ジェファルと彼の兄弟のアバードが山に避難するのを余儀なくされました。そしてジェファルはハズラト・アブバカルにすべての状況を知らせて助けを求めた。ハズラト・アブバカルは彼に2人のアミールを送りました。それらの一人はオマーンへ送られたホゼファ・ビン・メッサン・ガルファニ・ホメリであり、そして2人目はマラへ送られたアルファジャ・ビン・ハルサマ・バルキ・ヤズディであり、彼ら2人が一緒に旅行し、オマーンから戦争を始めるように命じられました。マラはイエメンの部族の名前でした。そしてまた、オマーンで戦争があった時は、ホゼファが司令官になり、そしてマラで戦争があった時は、ホゼファが指揮官の任命を果たすように命じられました。ハズラト・ホゼファとハズラト・アルファジャの紹介は次の通りです。歴史書のタバリによれば、ハズラト・ホゼファの名前がホゼファ・ビン・メッサン・ガルファニとして述べられているが、サハバの伝記を含む本の中で、彼の名前がホゼファ・カーラニとして述べられています。彼はハズラト・アブバカルの死までオマーンの支配者として任命されていました。サハバの伝記を含む本では、ハズラト・アルファジャの完全な名前はアルファジャ・ビン・フゼマと記載されています。アラマ・イブネ・アシールによると、彼の父親の名前はハルサマでした。彼は敵に対する戦略で有名でした。ハズラト・アブバカルは彼らの両方を助けるためにハズラト・イクラマ・ビン・アブジャハルを送りました。この前、ヤママの戦いの詳細でムサルマ・カザーブの言及においても説明されましたが、ハズラト・アブバカルが廃墟と反乱の騒動に対峙するためにハズラト・イクラマ・ビン・アブジャハルを送り、そして彼への援軍隊としてシャラビール・ビン・ハサナを送ったとき、シャラビールが到着する前に攻撃しないようにイクラマに命令しましたが、彼は彼を待たずに攻撃しました。その結果、敗北したので、ハズラト・アブバカルは彼に腹を立てて、彼にオマーンに行くように命じました。ハズラト・アブバカルの命令に従ってイクラマは彼の軍隊と一緒にアルファジャとホゼファの後にオマーンに向かって行進し、彼らが両方ともオマーンに到着する前にイクラマはオマーンの近くのレジャムという場所で彼らに会いました。そして彼らはジェファルと彼の兄弟のアッバードにメッセージを送りました。カミル・イブネ・アシールのようないくつかの歴史書では、彼の名前がアヤーズと述べられています。レジャンはオマーンの長い山脈です。いずれにせよ、イスラム軍の指導者たちからのメッセージを受け取った後、ジェファルとアバードは自分の宿舎から出てきました。彼らは以前預言者であることを主張したその廃墟者が自分の軍隊を準備し、彼の力が増長した後隠れていました。いずれにせよ、彼らは自分の宿舎から出てソハールに来て野営し、ホゼファ、アルファジャとイクラマに彼ら全員が彼のところに来るようにメッセージを送りました。ソハールもまたオマーンの山々に隣接した集落です。ここにはラジャブ月の最初の5つの夜まで続く
オマーンのバザールが行われていたと述べられています。したがって、イスラム教徒の軍隊はソハールに集まり、隣接する地域を廃墟者たちから一掃しました。一方、ラキード・ビン・マリクがイスラム軍の到着のニュースを受け取ったとき、彼は自分の軍隊を率いて戦うために出てきて、ドバーという場所に宿営しました。彼は戦争で強化するために女性たちや子供たちと所有物を自分の後ろに保ちました。ドバーもまたこの地域の都市であり、貿易市場でした。イスラム教徒の首長たちはラキードの仲間の首長たちに手紙を書き、バヌ・ジョゼー族の首長からそれを始めました。これらの首長はこれに応えて、イスラム教徒の首長にも手紙を書きました。この文通の結果、それらのすべての指導者はラキードから分離し、イスラム教徒に加わった。同じ場所、つまりドバーという場所で、ラキードの軍隊との激しい戦いが起こりました。当初、ラキードへの計りが重くなり、イスラム教徒が敗北するのは間近でしたが、アッラーは自らの慈悲と恵みをもって恩寵をもたらし、この深刻な時間に助けを下しました。バーレーンの様々な部族とバヌ・アブドゥル・ケースからの強大な援軍が到着し、彼らの力と強さを高めました。そして彼らが前に出て、ラキードの軍隊を激しく攻撃したので、彼らは足場を失い逃げてしまいました。イスラム教徒は彼らを追いかけ、1万人の戦争相手を殺し、子供と女性を投獄しました。商品とバザールを占領し、その5分の1をアルファジャーの手によってハズラット・アブーバカルのもとに送りました。このようにして、オマーンでのこの騒乱が終わり、イスラム教徒の政府は永続的に確立されました。戦後、ホゼファはオマーンに定住し、ここの秩序と平和の維持に従事しました。すでに語られたように、アルファジャーは戦利品を持ってメディナに行き、そしてハズラット・イクラマはマハラの反乱を抑えるために自分の軍隊を連れて去りました。反逆者である廃墟者たちに対して、ハズラット・イクラマによるキャンペーンに関して、次のように述べられています。ハズラット・アブバカルはハズラット・イクラマに旗を与え、彼にムサルマと戦うように命じました。ハズラット・アブバカルはムサルマと戦うためにイクラマをヤママに送り、ハズラット・シャラハビール・ビン・ハサナも彼についてヤママに送りました。ハズラット・アブバカルは彼ら二人のためにもヤママの名前を言ったが、イクラマにはシャラハビールが到着するまで攻撃しないように言いました。しかし、イクラマは前述のように急いで先に進み、シャラハビールが来る前に攻撃しました。そして、ムセルマは彼を退け、彼は敗北して撤退しました。ハズラット・シャラハビール・ビン・ハサナが事件について知らされたとき、彼は自分がいた場所にとどまりました。ハズラット・アブバカルはシャラハビールに私からの次の命令を受け取るまでヤママの近くにとどまるべきだと書きました。そして、ハズラット・アブバカルはハズラット・イクラマに私はもうあなたの顔を見たくないと書きました。これは前にも語られています。そしてあなたが何か特別な業績を示すことを除いて、私はあなたからのどんなことにも耳を傾けないだろうと、つまり何か特別な業績を示すならば、あなたが私に戻ってくることができます。そしてまた彼はあなたがオマーンに行き、オマーンの人々と戦い、ホゼファとアルファジャを助けなさいと言いました。とにかくすでに語られたように、オマーンはペルシア湾の一部であり、当時は現在のアラブ首長国連邦の東部も含まれていました。偶像崇拝者であるアザド族とゾロアスタ教である他の部族がここに住んでいました。マスカット、ソハールとドバーはここの沿岸都市でした。彼はまたあなたたちの一人一人が自分の騎兵隊のリーダーになるだろうが、あなたがホゼファの支配下にある地域にいる限り、彼は
あなたたち全員のアミールになるだろうと言いました。あなたたちがそこから自由になった後、マハラに行き、そしてそれからイエメンに行き、したがってイエメンとハザルマウトの遠征で、モハジャルビン・アブ・ウマイヤに加わり、オマンとイエメンの間で廃墟者になった人々を抑圧するべきであり、戦争であなたたちの際立った業績のニュースが私に届き続けるべきだと、ハザラト・アブバカルがこれを命令しました。とにかく、イクラマンが出発する前に、ハザラト・アブバカルの指示に従って、ホザイファビン・メッサン・ゲルファニはオマンに向かって、そしてアルファジャ・バルキはマハラの廃墟者たちと戦うために出発しました。ハザラト・アブバカルの命令に従って、イクラマは自分の軍隊と共にアルファジャとホザイファの後ろに出発し、彼ら二人がオマーンに到着する前に、イクラマは彼らに加わりました。この前に、ハザラト・アブバカルは彼ら二人にオマーンから自由になった後、たとえイクラマが彼らを一緒に連れて行くか、彼らをオマーンにとどまるように命令するか、どの場合でも彼らがイクラマの意見に従うべきだと強調して命令しました。いずれにせよ、それから前に説明されたように、これらの3人の指導者たちがオマーンの近くのレジャムという場所でお互いに会ったとき、彼らはジェフェルとアッバーにメッセンジャーを送りました。そして一方、ラキードが彼らの軍隊の到着のニュースを受け取ったとき、彼は自分の軍隊を集めてドバーに来て野営しました。ジェフェルとアッバーもそれぞれの宿舎を離れ、ソハーに来て野営し、ホゼファ、アルファジャとイクラマにみんなが彼のところに来るようにメッセージを送りました。したがって前に語られたように、彼らのすべてがソハーに来て、彼ら二人のところに集まり、自分の隣接した地域を廃墟者から一掃しました。したがって周辺のすべての人々と和解されました。そしてまた、これらの首長はラキードの仲間の首長たちに手紙を書き、バヌ・ジョゼードの首長からそれを始めました。それに応じて首長たちもイスラム教徒に手紙を書きました。そして先ほど言及されたように、その結果、首長たちがラキードから分離しました。その後、イスラム教徒はラキードの軍隊と激しく戦い、その詳細がすでに説明されました。この戦いの後、イクラマとホゼファはホゼファがオマーンに泊まり、物事を解決し、人々に平和を確立することに同意し、そしてハザラト・イクラマは他の多神教徒を征服するためにイスラム教徒の大軍と交信し、マハラから戦争キャンペーンを開始しました。ハザラト・イクラマのマハラ族への前進については、オマーンの廃墟者を抑えた後、イクラマがその軍隊と共にナジャド族に向かって出発したと述べられています。言及によれば、彼はこのキャンペーンのためにオマーン周辺の人々に助けを求めました。彼はマハラ族の地域に到達するまで歩き続けました。彼は様々な部族の人々が伴っていました。したがって、イクラマはマハラ族とその近郊に侵入しました。彼と戦うためにマハラの人々が2つのグループに分けられました。1つのグループはジールートという場所にシャクリートと呼ばれた人の指揮下で軍事基地を作り、もう一つのグループはナジャドでバヌ・モハリブのムサバという人の指揮下にありました。実際、シャクリートとその軍隊を除いて、すべてのマハラはこの軍隊の指導者の指揮下にありました。これらの2人の主張はお互いに反対し、お互いを自分の側に呼び、これら2つの軍隊のすべての人は自分の主張が成功することを望んでいました。これこそは全能のアッラーがイスラム教徒を助け、彼らの敵に対して彼らを強化し、敵を弱体化させる手段になりました。イクラマがシャクリートに同行する少数の人々を見たとき、彼は彼をイスラム教に改宗するように招待しました。彼は
以前はイスラム教徒でした。彼に再びイスラム教徒になり、今はイスラム教徒と戦わないように言いました。したがって、この最初の主張で、シャクリートは彼の招待を受け入れました。このようにしてアッラーはムサッバを弱体化させました。それからイクラマはムサッバにメッセンジャーを送り、イスラム教に戻って不信心から出るように彼を招待しました。しかし彼は自分と一緒にいた人々の多数によって騙されました。シャクリートのイスラム教への改宗のためにムサッバとシャクリートはお互いにもっと遠ざかりました。いずれにせよ、イクラマは彼に向かって前進し、シャクリートも彼と一緒にいました。彼ら二人はナジャドでムサッバと戦い、彼らはここでドバーよりも激しく戦いました。アッラーは廃墟した反逆者の軍隊を打ち負かし、彼らの指導者たちが殺されました。イスラム教徒は逃亡者を追いかけ、彼らの多くを殺し、多くを投獄し、そして2000頭の高級な種類のメスラクダが戦利品としてイスラム教徒の手に入りました。ハズラト・イクラマは戦利品を5つの部分に分け、5分の1をシャクリートに持たせて、ハズラト・アブバカルに送り、残りの4つの部分を彼はイスラム教徒の間で配布しました。このようにして、イクラマの軍隊は乗り物、富と所有物や装備によってさらに強化しました。ハズラト・イクラマはそこにとどまり、この地域のすべての人々を集め、彼ら全員がイスラム教を受け入れました。ハズラト・イクラマはこの勝利の朗報をサエブという人によって、ハズラト・アブバカルのもとに伝えました。それから、ハズラト・イクラマのイエメンへの前進についての言及があります。すでに言及されているハズラト・アブバカル・シッディークの手紙の中で、彼はハズラト・イクラマにマハラの次にイエメンに行き、イエメンとハザルマウトの遠征でハズラト・モハジル・ビン・アブ・ウマイヤに加わり、そしてオマーンとイエメンの間にいる廃墟者たちを抑えるように指示しました。ですから、ハズラト・イクラマはハズラト・アブバカル・シッディークの命令に従ってマハラを去ってイエメンに向かって前進し、アビンに着きました。アビンもまたイエメンの集落です。マハラ族や他の諸部族からの多くの人々を含む強大な軍隊を伴っていました。ハズラト・イクラマは最後までイエメン南部に滞在し、そこでナハとホメール族を抑えるようにせわしくなり、イエメン北部に向かって前進することはできませんでした。ハズラト・イクラマはナハ族の逃亡者を捕まえた後、この部族の人々を集めてイスラムについて彼らの意見を尋ねたところ、彼らは無知もまいな時代でさえ私たちが宗教的な人々であり、宗教への愛着があったのに、私たちがその美徳を認識し、その愛が私たちの心に入った、すなわちイスラム教の愛が私たちの心に入った今、私たちがイスラム教に入ったならば、私たちは何と幸運であろうかと答えました。ハズラト・イクラマは彼らがこれを心から言っているのか、または単に自分の命を救うために言っているかを確認すると、彼らが言ったのは真実であったことが分かり、彼らは本当に正しくそれを言っていました。彼らの一般の人々はイスラム教に固執していたが、廃墟者になった彼らの特別な人々は逃げました。このようにしてハズラト・イクラマはナハとホメール族を廃墟の避難に対して無罪にし、彼らを集めるために彼はそこに泊まりました。アビンでのハズラト・イクラマの滞在はケス・ビン・マクシューとアマル・ビン・マディ・カラブが指導していたアスワッド・アンシーの残りのグループに大きな影響を及ぼしました。ケースはサナアから逃げた後、サナアにさまよっており、そしてアマル・ビン・マディ・カラブはアスワッド・アンシーの
ラハジにあったパーティーに参加しましたが、ハズラト・イクラマがアビンに到着した時、ケースとアマルビン・マディ・カラブの両方が彼と戦うために一緒になり、戦争の準備をしました。しかし、すぐに二人の間で意見相違が発生したので、彼ら二人はお互いに分離しました。このようにして、ハズラト・イクラマの東からの到着は、ラハジにいた廃墟者のグループの排除に重要な役割を果たしました。エメンのそばのハザルマウトの地域にキンダ族が住んでいました。ハズラト・ザイド・ビン・ラビードはこの地域の代理人でした。彼がザカートについて厳しく扱ったので、彼に対して反乱が起こりました。したがって、ハズラト・イクラマとハズラト・ムハジル・ビン・アブ・ウマイヤの両方が彼を助けるために来ました。この詳細は、ハズラト・ムハジル・ビン・ウマイヤのコンテクストで説明されます。とにかく、ハズラト・イクラマが廃墟者たちに対するキャンペーンの後、メディナへ戻る準備を始めました。彼が戦場で彼女と結婚したノマン・ビン・ジョンの娘も彼に伴っていました。彼はその前に、ハズラト・アブバカルがモジャーの娘であるウメ・タミームと結婚したことで、ハズラト・カリド・ビン・ワリードに非常に腹を立てたことを知っていました。それは前回の説教ですでに詳細に言及されています。しかし、それにもかかわらず、ハズラト・イクラマは彼女と結婚しました。それで、ハズラト・イクラマの軍隊の多くの人々が彼から離れました。この問題がハズラト・ムハジルに提示されましたが、彼も決定を下すことができず、彼はすべての状況についてハズラト・アブバカル・シッディークに書いて彼の意見を求めました。ハズラト・アブバカル・シッディークはイクラマが結婚することによって不適切なことをしなかったと書きました。これで怒っていた一部の人は満足したが、一部の怒っていた人々の怒りの背景が次のように述べられています。つまり、ハズラト・イクラマに腹を立てた一部の人々の怒りの背景は、ノマン・ビン・ジョンがかつて聖預言者のもとに来て、聖なる彼が彼の娘と結婚するように頼んだが、聖預言者がそれを断り、彼の娘を父親と一緒に送り返したということでした。聖預言者がこの少女を拒絶したことがあったので、ハズラト・イクラマの軍隊の一部は聖なる彼の実例に従って、ハズラト・イクラマがこの少女と結婚するべきではなかったと考えていたということでした。しかし、ハズラト・アブバカル・シッディークはその論拠を受け入れず、それが絶対に間違っていると言って、ハズラト・イクラマの結婚を合法的としてみなした。ハズラト・イクラマは妻と一緒にメディナへ戻り、そして彼に腹を立てて彼から離れた軍隊の一部も戻ってきて、彼に加わりました。ハズラト・イクラマが結婚した女性のアスマー・ビンテのマン・ビン・ジョンの簡潔な紹介は次の通りです。ブカリや他のハディスの本の中で彼女についての伝説が述べられています。聖預言者はこの女性とネカつまり結婚契約発表を行ったが、嫁入りに行く前に彼女は何かそのような過ちを犯したので、聖預言者はこの女性を彼女の部族に送り返しました。彼女の名前も含めて出来事には多くの違いもあります。ハズラト・ムハジル・ビン・アビ・ウマイヤと彼女の結婚を述べた人もいます。とにかくこの事件の詳細に言及しながら、ハズラト・ムスレヘ・マウドは次のように述べています。アラブが征服され、イスラム教が広まり始めたとき、キンダ族の女性であるアスマまたはウメマ、彼女はまたジョニアやビントル・ジョンとも呼ばれていました。彼女の兄弟のルクマンは彼の民族に代わって代表団として聖預言者のもとに来ました。そしてこの機会に彼はまた自分の姉妹を聖預言者と結婚させたいと望みました。そして聖預言者に、私の姉妹が以前は親戚の誰かと結婚していたが、今では未亡人であり非常に美しくて
賢い女性ですので、あなたが彼女と結婚してくださいと直接に頼みました。聖預言者がアラブの諸部族の団結を望んでいたので、彼の招待を受け入れ、12.5 オキアの銀を婚子にしてネカが発表されるように言いました。彼は聖なる預言者よ、私たちが高貴な人々なので、この婚子は少ないだと言いました。聖なる彼は、私が自分のどの妻や女性にもこれ以上の婚子を決定していないと言いました。彼が同意したとき、彼は聖預言者に誰かを送って自分の妻を連れてきてもらってくださいと頼みました。聖なる彼はアブ・オサイドをこの仕事に任命しました。彼はそこに行きました。ジョニアが彼を自分の家に呼んだとき、ハズラト・アブ・オサイドは聖預言者の妻たちにヒジャブの命令が下されたと言いました。そこで彼女は他の命令について尋ね、そして彼はそれらを説明しました。そして彼女をラクダに乗せてメディナに連れてきました。そしてナツメヤシの木に囲まれた家に連れてきて下ろした。ハズラト・ムスレーマウドは述べます。私たちの国でも女性たちが何か苦難に遭わないように一人の打ち解けている使用人も女性と一緒に送る習慣があるように、彼女の親戚は一人のメイドも彼女と一緒に送りました。この女性が美人として知られており、そしてまた女性たちが花嫁を見る興味もあるので、メディナの女性たちは彼女を見るために行きました。この女性の声明によると、ある女性は彼女に圧倒させるのが初日にできるので、聖預言者があなたに来たとき、あなたが私はあなたに対してアッラーに庇護を求めると言ったら、彼があなたに愛好を持つようになるだろうということを教えました。ハズラト・ムスレーマウドは述べます。もしこのことが結婚したその女性によって考えられていないとしたら、偽善者の誰かが自分の妻や他の親戚を通してこのいたずらを行い、そのような言葉を彼女に言わせたことは不思議なことではありません。したがって、聖預言者が彼女の到着について知らされたとき、聖なる彼は彼女のために定められた家に行きました。ハディスでは次のように述べられています。これはその翻訳です。聖預言者が彼女のところに来たとき、聖なる彼は彼女に、あなた自身を私に任せてくださいと言いました。彼女は、王女さえ自分の身を一般の人に委ねることができるのですかと答えました。つまり、彼女は自分自身を偉大な人として示しました。私たちはアッラーに庇護を求めます。アブ・ウサイドは語ります。聖預言者が彼女が見知らぬ人に恐れられていると思って彼女を慰めるために自分の手を彼女に置きました。聖なる彼がその手を置くと彼女はすぐに次のような失礼で不適切な言葉を言いました。つまり私はあなたに対してアッラーに庇護を求めると、聖預言者はアッラーの名を聞いてその敬愛の精神で満ちてしまい、その偉大さに酔いしれていたので、彼女のこの言葉に対して彼はすぐにあなたがアッラーにかけて偉大な保護者である彼の庇護を求めたので、私はあなたのリクエストを受け入れると言いました。したがって彼はすぐに外に出てきて、アブ・ウサイドよ、彼女に2枚のシーツを渡して彼女の家族に届けてくださいと言いました。したがって彼女の婚子の部分に加えて交際なしで離婚した女性に関連する聖クランのワラタンサブルファドラバイナクムという命令を履行させるために小豆種類の2枚のシーツも与えるように命じられました。それは白い綿の非常に高品質のシーツでした。そして聖なる彼は彼女を送り、そしてアブ・ウサイドが彼女を
彼女の家に届けてきました。彼女の部族の人々はこれに非常に腹を立て、彼女を非難しましたが、彼女はそれが私の不幸であると言い続けました。そして時々彼女は、私が誘惑され、聖預言者があなたのそばに来た時、あなたが彼から背を向けて憎しみを表現するべきであり、そのようにすればあなたの威厳が確立されるだろうと教えられたと言ったこともあります。この原因であったかどうかを知らないが、いずれにせよ彼女は嫌悪感を表したので、聖預言者は彼女を離れ、彼女を送り返しました。サハビの一人であるハズラト・ウサイドの言及において、私はこれをすでに説明したことがありますが、とにかくハズラト・イクラマはハザルマウトのキンダからエメンとメッカを経由して戻ってきました。彼がメディナに到着すると、ハズラト・アブバカルは彼にカリド・ビン・サイドを助けるために行くように命じました。ハズラト・イクラマが自分と一緒に廃墟者との戦いに参加した軍隊に休暇を与えていたので、ハザラト・アブバカルは彼らの代わりに別の軍隊を準備しました。彼は彼らに休暇を与えたのは、彼らが大きな遠征を行ってきて疲れていたためでした。いずれにせよ、ハザラト・アブバカルは別の軍隊を準備し、イクラマの指揮下でシリアに向けて出発するように彼らに命じました。そこでハザラト・イクラマによってなされた際立った業績及び勇気を持って戦いながら殉教になったことの詳細がインシャアラシリアへのキャンペーンで説明されます。それから5番目のキャンペーンはハズラト・シャラハビール・ビン・ハサナによって廃墟者である反逆者に対するキャンペーンです。ハズラト・アブバカルはハズラト・イクラマをムサルマへヤママの地域に送り、そして彼についてハズラト・シャラハビール・ビン・ハサナもヤママへ送りました。ハズラト・シャラハビール・ビン・ハサナの簡潔な紹介は次の通りです。ハズラト・シャラハビール・ビン・ハサナの父親の名前はアブドゥッラ・ビン・モタで、母親の名前はハサナでした。一部の人々は彼をキンダ族のものとみなし、一部はタミーム族のものとみなしています。シャラハビールの父親は彼の幼い時に亡くなり、彼は自分の母親の名前にちなんでシャラハビール・ビン・ハサナと呼ばれていました。ハズラト・シャラハビールはイスラム教への初期の改宗者の一人でした。彼は兄弟と一緒にエチオピアへ移住しました。そしてエチオピアから戻ってきた時、彼はメディナのバヌ・ゾラヤクの家に滞在しました。彼はヒラファテ・ラシダの時代の有名な司令官の一人でした。彼はヒジラ歴18年に67歳でアマワースの疫病によって亡くなりました。とにかく前述のようにイクラマがシャラビールの到着前に攻撃するべきではないとハズラト・アブバカルによって命じられたにもかかわらず、彼は急いでハズラト・シャラビールの到着前にムサルマを攻撃し、勝利のクレジットを自分で得ようとしましたが、ムサルマは彼を撃退させました。そしてハズラト・イクラマがこの失敗についてハズラト・アブバカルに知らせたとき、すでに語られたように、ハズラト・アブバカルは彼に警告の手紙を書き、人々の中で落胆が生じないように、その敗北の汚れを持ってメディナに来ないように言いました。そして彼は彼にオマンに行くように命じました。ハズラト・シャラハビール・ビン・ハサナはハズラト・イクラマの敗北のニュースを受け取ったとき、彼はまだ途中でした。彼は前進するのをやめて、ハズラト・アブバカルに新たな指示を求めて手紙を書きました。ハズラト・アブバカルは彼に、あなたは今いる場所に泊まるべきだと書きました。ハズラト・アブバカルはシャラビールに私からの次の命令を受け取るまでヤママの近くに泊まり、あなたが戦いに送られた目的の人、つまりムサルマとは
とりあえず戦わないでくださいと書きました。その後、ハズラト・アブバカル・シッディックがハズラト・カリド・ビン・ワリードをヤママへの遠征に派遣したとき、彼はハズラト・シャラビル・ビン・ハサナにカリド・ビン・ワリードがあなたに加わり、あなたがヤママの遠征を安全に終えた後、コザー族に向かって前進し、ハズラト・アマル・ビン・アースと一緒になってイスラム教を拒否し、それに反対するコザー族の反逆者たちを処理するべきだと命令しました。つまり、否定だけでなく反対もあります。コザーもまた、アラブの有名な部族の一つであり、メディナから10万ジルの距離にアルクラ渓谷を越えて、マダイン・サレの西側に位置していました。いずれにせよ、ハズラト・アブバカル・シッディークの指示に従って、ハズラト・シャラハビールは自分の軍隊と共に泊まっていましたが、ムセルマは自分の軍隊で彼を攻撃しました。これに言及して、著者は次のように述べています。ハズラト・カリド・ビン・ワリードがまだ途中だった時、ムセルマの軍隊はハズラト・シャラビールの軍隊を攻撃し、彼らを押し戻した。一部の歴史家は、ハズラト・シャラビールも自分の前任者のハズラト・イクラマが以前に犯したのと同じ過ちを犯したと書いています。つまり、彼は自分でムセルマンに対する勝利のクレジットを得ようとして前進しましたが、彼も敗北し撤退しなければなりませんでした。しかし、事実はそのようではなく、それと逆に、ヤママの軍隊はハズラト・シャラビールがハズラト・カリド・ビン・ワリードと一緒になって彼らに損失を与えるのではないかと考えて、ムセルマの軍隊が自ら先に進んで攻撃し、彼らを打ち負かし、彼らを撃退させることに成功しました。両者の間で何かが起こったかもしれないが、実際はハズラト・シャラビールが自分の軍隊と共に撤退したということです。彼がハズラト・カリド・ビン・ワリードに到着し、すべての事実と出来事について知ったとき、彼はハズラト・シャラビールを叱責しました。ハズラト・カリドは敵と戦うための十分な力がない場合は、力がないのに敵との戦争を挑み、その結果、敗北を受けるよりも必要な力が得られるまで、もちろん敵と戦うことを控えるべきであるとの意見でした。とにかく、後にハズラト・シャラビールはハズラト・カリド・ビン・ワリードと一緒に戦争に参加しました。ハズラト・カリド・ビン・ワリードはハズラト・シャラビールをムカドマトル・ジェシュの指導者として任命しました。つまり、軍隊の前列の部分の上に任命しました。そして右ウィングと左ウィング、つまり右側と左側の上にゼイド・ビン・カッターブとアブ・ホゼファ・ビン・ウトバ・ビン・ラビアを任命しました。ヤママのキャンペーンを終えた後、ハズラト・アブバカル・シッディークの命令に従って、ハズラト・シャラビールはバヌ・コザーの反逆者を処理するためにハズラト・アマル・ビン・アースに行きました。したがって、ハズラト・シャラビールとハズラト・アマル・ビン・アースがコザーの廃墟者である反逆者たちを攻撃し始めたと述べられています。ハズラト・アマル・ビン・アースはサードとバルク族を攻撃し、ハズラト・シャラビールはカルブ族とそれに従う部族を攻撃しました。6番目のキャンペーンは廃墟者である反逆者たちに対するハズラト・アマル・ビン・アースのキャンペーンでした。ハズラト・アブバカルはハズラト・アマル・ビン・アースに旗を与え、コザー、ワディアとハリスの3つの部族と戦うために行くように命じました。コザーはアラブの有名な部族であり、メディナから10万ジルの距離にアルコラの谷を越えてマダイン・サレの西側に位置しています。ハズラト・アマル・ビン・アースの簡潔な紹介は次の通りです。彼の名前はアマルであり、そしてクニヤはアブドゥッラ・ビン・アブドゥッラであるか、一部の人によればそれはアブ・モハンマドであったということです。彼の父親の名前はアース・ビン・ワイルで、母親の名前はナベガ・ビンテ・ハルマラでした。ある伝説によれば、彼の母親の本名は
サルマであり、ナビガは彼女の称号でした。ハズラト・アマル・ビン・アースはヒジラ歴8年にメッカ征服の6ヶ月前にイスラム教に改宗しました。聖預言者はヒジラ歴8年に彼をオマーンの代理人として任命し、彼は聖預言者の死までこの地位についていました。その後、彼はシリアの征服に参加し、そしてハズラト・ウマルのヒラファト時代にパレスチナの支配者になっていました。彼の際立った業績の一つはエジプトの征服です。エジプトの征服後、ハズラト・ウマルは彼をエジプトの支配者にしました。ハズラト・ウスマンのヒラファト時代に彼はエジプトの支配から罷免され、パレスチナで隔離していました。アミール・モアビヤは彼を再びエジプトの支配者として任命し、彼は死ぬまでこのサービスを務めていました。彼はヒジラ歴43年に亡くなったと言われています。ヒジラ歴47年に亡くなったという人もいれば、ヒジラ歴48年という人もいます。ヒジラ歴51年であったという見解の人もいます。しかし、ヒジラ歴43年であったという見解は一般的に正確だとみなされています。ハズラト・アマル・ビン・アースは非常に雄弁で口利きの講演者でした。説得力を持ち、政治家であり将軍でした。聖預言者は軍事作戦で彼を信頼していました。アマル・ビン・アースと彼の息子のアブドゥラとウメ・アブドゥラを含む家族が最高の家族であると宣言されました。アルサッカはハズラト・アブバカルが作った11の旗の一つはハズラト・アマル・ビン・アースのためでもあったと書いています。彼は彼をコザーの廃墟者と戦うように任命しました。なぜならば、彼は聖預言者の生涯の間でもザートゥ・サラセルの戦争でコザー族と戦い、この部族のすべての状況とすべてのルートをよく知っていたからです。聖預言者はヒジラ歴8年にハズラト・アマル・ビン・アースにオマーンの2人の首長であるジュランデーの息子のジェファルとアッバードへの説教の手紙を渡して彼を送りました。この施設は大成功を収め、オマーンの人々はハズラト・アマル・ビン・アースの手によってイスラム教に改宗しました。聖預言者は喜びの表現として彼をオマーンでザカートを集めるために任命しました。彼がオマーンに住んでいた時、彼はハズラト・アブバカルからの手紙を通して聖預言者の死のニュースを受け取りました。聖なる彼の死後、アラブの部族のほとんどは廃墟者になりました。それらを抑えるためにハズラト・アブバカルがオマーンからアマル・ビン・アースを召喚しましたので、彼はハズラト・アブバカルの命令に従ってオマーンからメディナにやってきました。ハズラト・アブバカルが廃墟と反乱の騒動を防ぐために11人の指導者を任命しましたとき、ハズラト・アブバカル・シッディークはハズラト・シャラハビール・ビン・ハサナにヤママの遠征を終えた後、コザー族に向かって行き、ハズラト・アマル・ビン・アースと一緒になってイスラム教を拒否し、それに反対するコザーの反逆者たちを処理するように命じました。したがってハズラト・アマル・ビン・アースとハズラト・シャラハビールの両方が一緒になってバヌコザーの反逆者らに対する作戦を開始し、彼らを襲撃し始めました。ある作家はこのことの詳細において次のように述べています。バヌコザーは喜んでイスラム教に入らなかったが、他の部族と同様に彼らも恐れまたは富と財産への欲望からイスラム教を受け入れ、彼らの心はイスラム教への愛を書いていました。したがって聖預言者の死後、彼らがイスラム教徒の弱さに気づくとすぐに彼らはザカートの支払いを拒否しました。アマル・ビン・アースはヒラファトの宮廷から命令を受けるとすぐに自分の軍隊を率いて以前にいたルート
を通してジョザムに向かって出発しました。そこに行くと彼はバヌコザーが完全に戦争の準備ができているのを見ました。戦いが始まり、激しい戦いがありました。以前のように今回もコザーは敗北し、そしてハズラト・アマル・ビン・アースは彼らからザカートを受け取り、彼らが再びイスラム教に改宗した後、成功と勝利を得てメディナに戻ってきました。残りのキャンペーンについて、インシャアラ次に言及されます。الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر